郎じゃない、呪術師なんだ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今どこかで俺を生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。ここまでだな。何秒気を失ってた。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性、一番に厳しい。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなる。そのためなら何だって。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。全部吐いたな。そうだ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父
みてえな想像力だ。一丁の勇気をし全部払えたか。不平等な現実のみが平等に与えられる。人生、後悔、知識、人間の負の感情が呪いの源になる。疲れた。自分の良心に従って人を助ける。不平等な現実のみが平等に与えられている。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。今もどこかで能動的にここまでな。よく自分の良心に従って人を助ける。
任せ